今日はこちらキャロウェイの新しいエーペックスユーティリティです。ディーンディーンディーン、かかってる新しいんだ。これもあれがあるなんとかバーん、バージェイルブレイク AI ベロシティブレイズ。そうです、ハの字になってる、逆ハの字かなになってる、ボディ合成を最適化にする、最適化するその柱みたいなのが立ってます。いやーすごい気持ちいいね今の。フェースのねじれを抑制して打ち出し方向の安定化にも貢献し、初速も出るであろうという。このすごいこのユーティリティ僕別のお仕事で先にもう打ってるんですけど、あのまずこうやって見た時のこの丸っこい感じは昔のあの X ユーティリティを彷彿とするような、あキャロウェイさんのユーティリティってこういう感じの丸い感じだよねっていう、これ結構好きなんですよ。もうあんま覚えてねえな。あの青いヘッドでね、でこうやって見ると結構なこの、まあ、なんてクジラ型っていうのかな、こうボコって塔が大きい、これがキャロウェイのユーティリティの特徴ですよね。最近多いんですよね、うん、この形状が塔が高いっていう。そうで割と僕これが苦手でここのなんかそびえ立ってる感じが苦手でやっぱアイアンライクに使ってくれっていう感じなんじゃないかな。そうフェース面はアイアン感を出して、でかつこのクラウンはここが逃げてて引っかからないようなイメージを出させつつ、正直言うとどこ向いてるのかがちょっといまいち分かんないんですよ。確かにね、逃げてる感じはするよね。そう逃げてる感じはするけどフェース面は感じるんで、うん、だからフェースで合わせる感じなんじゃないの。なるほどね。ただあのこれもエピックスピードの試算の時にも感じたんですけど、とにかく初速が出るんで、ハイブリッドユーティリティのクラブでこれだけ初速がパンパン出るのもなかなか少ないなと。ちなみにヘッド体積 122cc あってちょっと大きめになってます。はい、はい、あのやっぱここの分厚さがあるんでまあまあ多分大きくなりますね。割とこう僕も今 TS2 とかのユーティリティ使ってますけど、まあ、あとピンの G410 とか使ってましたけど、ここまで高くないのでもうちょっとこうペトンとしてるので、でも本当逆に言うとこれを気に入ってキャロウェイずっと使ってる方はもうこれじゃなきゃ嫌だっていう方もいるでしょうしね。まあでもヒール側が低くて頭側が高くて、確かにアイアンのイメージでいけばいいのかなって今思いながら、割と払うっていうよりは結構打ち込んでった方がいいのかななんて思って今打ってます。あの55の純正カーボンなんで、はい、うん、ディアマナ55。だもしこれ使うんだったらどうだろう、まあシャフトを何にするのかな、そんなにでもなんか捕まる感じはしないんですよね。うん、どっちかというと中上級者向けに作られているユーティリティなのかなという感じがいたしますね、うん。でもちろんフラッシュフェース、採用です。だこう、ね、ちょっと右行ってるもんね。そうだ、エピックフラッシュの時にはフラッシュフェースイコールもなんかチーンキンカキーンっていうイメージだったんですけど、やっぱりこうモデルに応じてその辺の音とかもちゃんとこう考えてるんだなと思いますし、うん、対象ゴルファーに応じてね、うん、AI が気を使ってくれてるんだと思いますようん、高さも慣れてくると、あなるほどこれはこれでやりかななんて今思って、あとねソールにウェイトがついてるのかな確か、はい、
それ 8g なんですけど、それとは別に内部にですねエクストリームタングステンウェイトっていうのがついててですね、これね MIM っていうあの製法で作ってるんですよね。あのコブラのエッジとかも多分そうなんですけど、はい、あの粉末、金属の粉末をこうプラスチックみたいな感じで作るちょっと特殊な製法を使ってるっぽいので、まあ、そういう新しい製法もこれから出てくるのかなっていう感じ。全然左に行かないんです。だから初代の僕が初めてユーティリティになるものを買った X ユーティリティの思い出のこの辺の顔のイメージはあるんですけどあれやっぱちょっと長いあの短いバンデラと引っかかったりとかしたんですけど、全然これはこれでありかもね。うん、それ21度だからさ、3番アイアンとか4番アイアンなわけですよ。はい。でじゃあこんな優しい感じで3番アイアン4番アイアン打てるかって言ったら多分きついので、いやいいね。いやこれアイアンっぽく上がるしね。アイアンっぽく打つのがよし。うん。ちょっとなんか今ねちょっと惚れ直してです。あの期待値を上回った系かもしれない。うん、これ俺いいと思うよ。なんかあの。ある程度ちょっと腕が必要だけど、あの僕ごめんなさい TSI2 買う気満々だったのちょっと一回ちょっと待って、アイアンっぽい TSI1、2、3 はまた今度撮影します。だってこの純正シャフトでこんなに左いかないんですよ。もし石井プロがそれ買いましたと、はい、U4 か U3 をね、はい、で、じゃあシャフトは何を入れて試してみたいですか。一応試して入れるのは、TR ハイブリッド95X を入れるか、はいはいはい、ゴーストを入れるかかなと思います。ゴースト好きなんですか。ゴーストは、SIM MAX に入れた時に S で入れてたんですけど、ちょっとあれが柔らかかったのであれのちょっと硬いバージョンを試したいなっていうのがあって、確かになんかゴースト合いそうだねこれね。剛性が強くて高さが出せて、あの奥島さんと一緒にゴルフ行った時奥島さんがゴースト入れてて結構パンパンユーティリティ左で打っても全然左巻かない、来ないんですよね。うんうんうん、いや全然左に行かないので逆に言うと触れるというか。いいじゃん。いいですね。しかも210ヤード飛んでスピンがね5000入ってんの。5000入るっていうのはなかなかのもんですよ。だからある程度コントロール性があってなんか球がよじれない感じもちょっとあるのかな。SIM MAX のユーティリティを買って僕言いましたっけ、グリーン着弾したのにそのままグリーン出て奥の山を登ってったっていう事件があってスピン少ないとでもありえるよ、うん、飛ぶけど、うんやっぱりちょっとおっかないなと思って TS2 をもうずっと使ってましたけど、これ面白い。でほらカチャカチャがあるって結構こう微調整効くので、あと内野型 UTT を使うのを考えると、うん、まあ多少優しさも感じるかなっていう気がする、うん、いやなかなかいいじゃないですか。これ好き。うん、あのフェード感は多分シャフトでまたちょっと変わるのかな。ちょっとタイム、うん、全然打感もこう柔らかくて、これは本当ちょっとあの最初顔がうんぬんかんぬんとか言ってごめんなさいっていう感じですじゃあ一発いい球を打って、はい、終わりにしましょうか。いやすごい気持ちいいね今の。やるこれいい球ですね。うん、あれだグリーン全然止まるよ、うん、21度、ランディングアングル46度だよ、落下角度が46度でスピンが4000入ってるから、すごい打感が柔らかくて全然こう弾いてる感じはしないんですよ。 AI 恐るべし恐るべし。ちなみにどのくらいの人に合いそうですか。今僕がこのシャフトで純正のシャフトであんなブンブンぶん回しているので、割とシャフト自体はいろんな人に使える、ちょっと軽いのでその辺はまたちょっと考えなきゃいけないかなと思うんですけど、純正がね、そのディアマナ55フォーキャロウェイっていうですね1種類しかないのかな確か。まあ、70台で回る方から重たいのもカスタム一応できるみたいですけど、はい、どこまでいくだろう。
100切る切らないぐらいの人でも十分使えると思います。あんま広すぎるでしょそれ。思いますよ。使えると思いますよ。使えない理由が多分あんまないです。もしこれを嫌だなっていうか物足りなく感じる方はどちらかというと、あの弾き感のあるキーンっていうのが好きな方はちょっとこう物足りなさを感じるかもしれないですけど、あのまあユーティリティでも割とこう球質をコントロールしていきたいななんていう方なんかはフェースに乗ってる感じがして、あので振れば振るほどこう乗ってくる感じと弾く感じが出てくるので、あの割と幅広い方がシャフト次第で使えるんじゃないかなっていうふうに思います。なるほど、はい、ありがとうございました。まあ、あの本当に引っかかりづらいなっていうところはあのぜひ試してほしい。ユーティリティが引っかかってちょっと怖いんだよねっていう方なんかはありかなと思います。はい、どうも。いやすごい気持ちいいね今の。